今回は半自動溶接で隅に行く溶接と多層盛りをやってみたいと思います。半自動溶接機を新しく買いました。今回はこの溶接機でやってみたいと思います。大変の LBM350 という機械です。だいたい50万円ぐらいでした。今回は電流250で電圧28でいきたいと思います。この機種はこの一元というボタンを押すと電圧は自動調整してくれます。でクレーターありで DW の100の 1.2mm フラックスガスは20ぐらい出しています。このアングルに隅肉溶接をしてどんどん多層盛りをしていきたいと思います。アングル自体が薄いので熱が逃げないのでビードはあまり綺麗にならないかもしれません。